いきます。早かったですよね。もうちょっと遅い。いや、いいっすよ、じゃあ。はい。はい、
指がねヘロヘロなんだけど死んだ。こんな早かったんですか。こんなもんか。150、うん。 155 155か6とかそんな感じ。これが一番楽だ。これ。これ今どっから出てるの？あそこ？ちょっともう一回、ちょっと今より遅くしちゃうかもしれない。すごいな、みんな初めてなのにちゃんとバードになってた。素晴らしい。バードってどんなものかわからない。
いいんじゃない。